今回は、水に追加されたクピタンを見ていこうと思います。性能を端的に表すと、氷結持ちのダメアビ特化型のキャラとなっています。つまり、リミランスロットと相性抜群、というわけです。リミテッドなのにあんなに使いにくいのはおかしい、ということでリミランスロットと相性の良いキャラが実装されるだろうとは言われていましたが、まさかのもう実装されちゃいました。クピタンが先に実装されていれば、ランスロット実装時の評判も全然違うものになっていたのになぁ、とは思います。さて、クピタンの性能を見ていきましょう。サンアビは、他のアビリティを即時使用可能にしつつ、ダメアビを連続で2回まで使用可能になります。1アビ2アビも多段アビダメになっているので、ソリッツと同じように使うことができます。リミランスロットの武器にはギレンがついていますし、ワムデュスナイダリアでもよダメ5万上昇。さらに、クピタン自身のサポアビでアビよダメが5万上昇するので、アビダメ特化型キャラとして非常に優秀です。リミランスロット単剣1本しか持っていないので、どこかで2本目回収したいんですけどね。1アビは、7回の多段アビダメを与えつつ、虹の矢に応じて追加効果が発動します。虹の矢は、3アビ使用時もしくは奥義発動時にランダムで2つ付与され、計7種類あります。ディスペル、2ターンの命中率ダウン、味方全体の弱体効果2ターン短縮、味方全体の HP2000 回復、氷結レベルプラス1、3ターンの恐怖、3ターンの特殊技ダメージダウンです。1アビ2アビがダメアビで、3アビが強化アビなので、フルオートだと3アビ、1アビ ×2、2アビ ×2 の順番で発動します。ですので、1ターン目の3アビ使用時に、氷結レベルプラス1の矢を引ければ序盤から氷結レベルを効率よく上げることができます。序盤に引けなくてもしばらくすれば氷結レベルを上げられるようになるでしょう。しかし、すでに付与されている虹の矢が再び付与されることもあるので、それは完全に無駄となってしまいます。ランダム要素が強いアビリティとなっていますが、多段アビダメのおまけと考えれば十分すぎる性能でしょう。後半のフルオートでは、フロントにフィルレイン、サブにマリアテレサを入れているので、氷結もしくはディスペル発動時に追加でアビダメが発動します。また、奥義発動時1アビが即時使用可能になるので、高頻度でダメアビを与え続けることができます。さらに、2アビも7回の多段アビダメで、CT を吸収して自分の奥義ゲージを 20% アップできます。実質スローですし、奥義回転率も上がるので非常に使いやすいアビとなっています。ということで、今回は水に追加されたクピタンの性能を見てきました。アビダメ特化キャラとしても使えますし、リミランスロットと組み合わせても面白そうです。後半では、氷結パで芝フルオートしてきました。それではご覧ください。我が手にて、暗き深淵へと早々戦。俺も加勢するぞ。騎士団長の名は伊達じゃ。俺は早いぞ。頑張って。伊達に見越してないですよ。凍りつけ。銀氷の吐息、心まで凍てつく。虹の矢よ、虹の矢よ、失礼します、失礼します。デバイスフリューゲル、襲いつい。消えた。ヘイ、ほら。天をも焦がせし豪華、その身に受けよ。灼熱も凍る、絶対霊。はっ、つい、遅い。はっ、発光。ヘイ、ほら。怪人に着せ。俺も加勢するぞ。遅い。はっ、はっ、はっ。シュティレバイス、七色の夢を架橋せよ。滅ぶがいい塵も残さん。マック、虹の矢よ、
遅い。ヘイ、ほら。天をも焦がせし豪華、その身に受けよ。団長さん、決めちゃってください。はっ、遅い遅い、ついはっはっは。やっ、ほら。塵も残さん。灼熱も凍る、絶対零度。はっはっ、遅い遅い。こう消え、やっ、ほら。怪人に着せ。騎士団長の名は伊達じゃ。人標の吐息、心までいてつく。デバイスフリューゲル、つい、遅い。こう、ヘイヘイ。怪人に着せ。絶対レードをあなたにあげ。伊達に見越してないですよ。凍りつけ。虹の矢よ、虹の矢よ。失礼します、失礼します。遅い、つい、遅い遅い。シュティレバイス、七色の夢を架橋せよ。人にしてはなかなかの万象ことごとくを滅するのみ。俺もか。虹の矢よ、はっ、遅い、つい、遅い。消えた、ほら。や、新たな世界の礎となる。凍滅の光にて無へと帰参。団長さん、決めちゃってください。はっはっはっ、ついこ。やっ、ほら。俺は早いぞ。ついついつい、遅い。消え、こう、はっ、ほら、ヘイ。絶対レードをあなたにあげる。はっ、ついはっ、ついシュティレバイス、七色の夢を架橋せよ。団長、騎士団長の名は伊達じゃない。頑張って、銀票の吐息、心までいてつく。虹の矢よ、己が無力を知るがよい。デバイスフリューゲル、デバイスフリューゲル、ついつい。消え、消え、ヘイヘイ。遅い遅い遅い。消え、やっぺい。来たれ、エコーの始まりたる究極の豪華よ。伊達に見越してないですよ。凍りつけ。虹の矢よ、虹の矢よ。失礼します、無天出場。我が消えるのよ、また。